ロハ、UJ です。今日またね、ここポーカイベイビーチパークに来ました。ナイアと一緒です。今ね、ぐるっと一周またパトロールしたんだけど、ロックダウンになってからやっぱりね、パーキングするところが難しいです。当分サーフィンお預けかもしれない。もういつものところで波があるところでサーフィンしたいんだったら遠くに車止めてこのでっかいパドルボードを持ってテクテク長い距離を歩かないとサーフィンできない。でね、遠いところに止めたら今度はね車がちょっとね不安、変な人が、あいつ車ここに止めて歩いていったなって思ったらもう脳膜状態だからね、荒らされちゃうかもしれないし、あんまりそこまでリスクを犯してサーフィンしたくないなっていう感じなので、まあ、基本的に海に浸かれば幸せなので、ナイアと一緒に今日一緒に海に浸かりたいと思います。ナイアは楽しんでくれると思います。行ってきます。
DJ です。今日の朝のナイアットのアクティビティ今終了しました。家に帰って朝ごはんを食べたいと思います。今日ここビーチ人めちゃくちゃ少なかった。数人この広いビーチ。ビーチ利用したくても利用するの大変です。パーキングがないから。ビーチまで歩いて来れる人なら来れるけど、例えばあそこのビーチ行きたいなーなんて言ったら車で行かなくちゃいけないでしょ。行けないよね。ただこのアクティビティだったら毎日できるので、結構こんな感じが多くなると思います。ナヤは喜ぶと思います。